釣れるじゃん。はい、皆さんこんにちは。いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、フィッシングユーさんのこちらにね、あのタグが取られちゃってるのでわかりませんけども、ハバナコチヌゲームですね。チニング、ハバナコチニングの福袋になります。税込みですね、3300円ですね。こちらの方ですね、まだ開封しておりませんので開封していきたいと思います。早速ですね、開封します。よいしょ。こう頑丈にですね。あ、こちらもですね、サーフの時もそうだったんですが、こう、感じで、一旦ビニール袋の中にね、全部まとめて入れちゃったりの、こういう感じですね。感じですので、はい、この、ラッと、出して、ちょっとずつ出していきますね。さあ、これをこの中に入っていきますね。さあ、1個目いきます。はい、チニングです。チニングバージョンです。はい。チヌダンですね。チヌダンです、これ。エビの形してますね、これ。ヘッドですね。これにフックがついてて、これはですね、ラバーのね、ティンセルがついてますね。これはですね、カルディバフックですね。カルディバフックです。なかなか凝った作りになってますね。あ、チヌ用のですね、やつですね。5.5 グラム。チヌヘッド。なかなかね、こういうのってね、根がかりしてね、もう、やかりしたらもうほぼほぼロストしちゃうんで、一個一個が高いですよね。やっぱり数百円するので。だからなかなかね、こういう、ヘッドはね、なかなか、チヌヘッドはなかなか買えないんですよね。怖くて。こういう時にですね、入ってくれてると使えるので、ありがたいですね。色もいいですね。こういうね、これグリーンよりもちょっと深い感じの、ブラウンのような、なんか、すごい変わった色ですね。こういうね、色がいいんですよね。ワームとかでもね、こういう色をよく選んだりします。はい。ありがとうございます。さあ、その次。その次は。はい。島野さんの根がかりの盾。これは超有名ですね。5グラム、スカイレッド。これはね、説明不要だと思います。チニングやられる方はですね、一度は使ったことあるんではないでしょうか。うん、これもなかなかね、根がかりを、まあ、回避してくれるような形状にはなってるんですが、自分のね、行くところはですね、大きい岩がありまして、岩と岩の間に挟まると、いくらこれを持ってしてでもですね、一発で根がかりしてしまうので、なので、まあ、根がかりしやすく、海底のね、形状がそうなってる、場合は、根がかりの、このルアーで回避できるんですが、自分のよく行くところは、岩と岩の間に挟まるっていう、それで根がかりするっていう、そういうのが多いんですよね。意外に多いんです。なので、これを持ってしてでもですね、結構根がかりしてしまうので、なかなかね、これを、こういうのを買ってですね、やらないで、まあ、自分で自作するような形のね、ジュグヘッドを使ったりしてます。はい。なので、こういう福袋でね、入ってくれてると嬉しいです。根がかりが怖くて攻めきれない、ボトム攻略につき、このもの、ボトル攻略につきもののこのジレンマの克服を目的としてフックをガードするシールド状のヘッドを設計。ボトムを滑るようにサーチします。ホールもシールド形状ならではのスロースピードでホーリングバイトを誘います。なるほどね。はい。ちゃんと泳ぎもね、計算されてるってことですね。フックがちょっと大きい感じがしますね。さあ、グラムになります。はい。ありがとうございます。
さあ、その次。3000円ですからね。そんなにね、たくさんないなと思うんですけど、ちょっと、はい。はい、絹職人です。エコギアさんのね、絹毛服。エコギアさんって言えばですね、こう、ライトゲームのね、ルアーでよく知られてますよね。うん、あ、いいです。すごい柔らかい。むにゃむにゃですよ。なにわオレンジ UV って書いてあるんですね。ってことはね、関西の方のね、あれですかね、何かちなんでってことね。チヌを狙うなら、チヌ職人。チヌを狙うために選び抜かれたソフトルアー、チヌ職人。エコギアの豊富なラインナップの中から、特にチヌに効果的なモデルとカラーを厳選。さらにチヌ専用フォーミュラーを配合。だから、超過に差が出ます。と書いてありますよ。チヌ専用フォーミュラーって、配合って書いてありますね。なんかそういう、なんか、あるんですかね。そのエキスみたいなのがね。本当にね、こう、めっちゃ柔らかいんですよね。うん。なんか触ってるだけでもね、なんか、なんか、リアルって感じですよね。うん、5ピース入っておりますね。はい。これもね、根がかりの立てとか、チヌ団ですね。こちらの方とね、組み合わせて使うとね、有効かもしれないですね。はい。さあ、その後です。さあ、4つ目、いきます。はい。じゃーん。はい。デコイさんです。デコイさんの4番。オフセットフックです。これ9個入ってますね。こんなに入ってるんだ。そうそうそう。自分がね、よく使ってるのはこういう感じなんですよね。ジグへ、まあ、投資ね、ジグに、ジグって重りにですね、こういうオフセットフックをくっつけて、うん。こういう感じですね。こういう風な感じのでやります。キャロライナとかね、こういう これはホバッソみたいなものもできるし、いろんなねものに使えますね。4号ですね。4号ですんで、まあ、自分がよくね、釣り行くところは、だいたい30から40ぐらいのね、チヌが多いんですよ。なので、まあ、このぐらいだと、いいですね。2インチ台の、これですね、この、こちらの、のにベストフィットするんじゃないかなと思いますね。これが2番、3番とかだと、ちょっと、1番とかだとね、2番とか1番とかだと、ちょっと、大きいかなと思うんですけども、4番だといいですね。もう1段ね、小さいのもあるみたいですね。このね、太軸見てください。ね、このぐらい太いとですね、安心感があるんですよね。チヌってね、結構ね、顎が硬くてですね、うん、貫くのはね、なかなか難しかったりするんですが、これ結構いいですね。ブラックバスとかでも全然いいと思いますね。チニングで一回使ってみたいと思います。その次ですね。はい。はい。デコイさんの進化ですね。いいですね、これ。あ、これ、スイベルです。スイベル付きの進化ですね。フリーリグをね、タングステンではないか。タングステンはないですね。5グラム。16分の3オンス。フリーリグをね、使うときによくこういう感じのですね。ダウンショットとか使うときにね、使います。4つ入ってますね。これ嬉しいですね。5グラムですね。はい。5グラムと7グラムとか結構ね、使ったりします。そこで使いたい。このセットでね、使いますね。これらね。さあ、この次。はい。さあ、6番目はですね、黒鯛
キビレ専用 7g ザリガニ。こちらもですね、バスデーさん、バス姉さん、やってくれますね。ボトムラバージグ、紅生姜。あ、いい感じですね。ボトム、感知能力に優れたヘッド形状。で引いてくるときにね、こう、自分のルアーがね、どういう感じになってるかっていうのはね、その底の形状とか、どうなってるのかっていうことがね、こう、竿に伝わったりするんですが、それをね、ダイレクトに伝えてくれるような形状になっているってことですね。7g。いい感じですね。こちらもですね、フックは何番だろう。こちらのフックとね、ほぼ一緒かな。あ、これ、こっち根掛かりの方だったのかな、大きい。チルン、ちょうどチルンでいいぐらいですね。このぐらいのね、針だといいですね。はい。これもですね、トレーラーとしてね、何かこうつけてあげるといいかなと思います。これ使ってみたいと思います。7g。はい。ありがとうございます。さあ、次。はい。デコイさんのこれサイズ違いですね。先ほどのですね、この 5g の、いつもね、5g、7g って私よく言ってるんですけども、そのものがね、ちゃんと入ってくれてました。ありがとうございます。こちらも大活躍させていただきます。はい。5g、7g です。はい。1,2,3,4,5,6,7,7。次まだありますよ。はい。はい、ケーテックさんです。ケーテックさん、ああ、すごいこれは。うん。これね、欲しかったですよ。こちらすごいですね。この、ね、もうほんとね、これなんでも釣れそうなね、ルアーなんですね。これたくさん入ってますよ。いくつ入ってんだろう、これ。8個入ってんのかな ?1,2,3,4,5,6,7,8、8個入ってる。うわー。このね、ぬめぬめ感もね、また、このエコギアさんにね、負けずとも劣らずね、勝るとも劣らずですね。もう、ほんとね、いいと思います、このね。イカフレーバー配合って書いてありますね。ね、これ、甲殻類なのか、なんかそういうのをね、もうしてるんですよね。ケーテクさん、2インチ。もう、2インチぐらいがちょうどいいと思います。はい。大きくても 2.5 ぐらいまで。うん、がいいと思います。ね。あまりでかいとですね、チヌの場合は、ガツガツこう、当たるんですよね。なので、スポットも飲みきれないので、合わせがね、早すぎちゃったりして、合わせが遅くて、取れないっていうよりも、合わせが早すぎて取れないっていう時の方が、圧倒的に僕は多いと思うんですよ。チヌの場合はですね。うん。なので、食わせるんであれば、小さめのルアーの方、ワームの方がいいのかなっていうのは、自分なりにはもう体感で思ってますので、もうこのぐらいのサイズから始められてもいいかなと思います。もうちょっとちっちゃくてもね、全然いいんですけども、ね、あんまりね、でかくない方がいいのかなって感じがします。こちら、ほんと、よかったです。ありがとうございます。さあ、最後になります。1,2,3,4,5,6,7,8。3300円ですね。3300円なので、これだけ入ってれば十分でしょうって感じですよね。1,2,3,4,5,6,7,8。1,2,3,4,5,6,7,8。9個も入ってます。はい。ジャクソンさん、チヌコのグローですね。これ 1.7インチ。チヌ専用設計って書いてある。甲殻類のフレーバーが配合されてます。レッドペッパー。いやー、何かこれ本当にイカのね、イカじゃない、エビのちっちゃい版みたいな感じのね、形してますね。これすごいですね。もうこれだけでね、浜名湖直行して、僕本当ね、ライン、あとはライン、ラインと、そのね、スナップ、
スナップ、まあ、スナップはいらないかな。うん。LINE と、それから、そうそうそう。LINE と、サオ、ドリルがあれば、このままで、シーズンね、どのぐらい持つかわかりませんけども、結構、ね、楽しめます。これだけあれば、全然、他に何も揃えなくても大丈夫だと思います。まあ、ほぼね、チニングっていうと、こういったタイプのアイテムをね、使うことが多いので、まあ、これとこれはね、早いうちに多分、僕の予想だと、自分のね、エリアでは、これとこれはですね、根掛かりで持ってかれます。持ってかれます。さよならーって感じで、持ってかれます。持ってかれます。こちらがね、ちょっと微妙なところですね。微妙です、本当に。で、あとこれもね、多分半分ぐらいはね、持ってかれちゃうかなってきます。気がします。これ9個入ってますんで、こっちは合わせて8個ありますから、まあギリ、いいかなって感じですね。これもですね、もうこれ1日まあ1つずつ使ったとしても、結構ね、何ヶ月分、まあ2、3ヶ月分ぐらいありそうな感じがしますね。まあ、ロストしてしまうことを考えても、まあ、半分ぐらいは残るんじゃないかなって感じですね。こちらの方はね。そう。なので、シーズンのね、前半はね、もう全然、これだけでいいですね。もうお金、これ以上お金使わないで大丈夫だと思いますね。まあ、これを入れるね、ケースさえあればね、万全ではないでしょうか。はい、こんな感じですね。2024年度のフィッシングユーさんの浜名湖のチニング用の福袋のご紹介でした。皆さんいかがでしたでしょうか。こんな感じですね。毎年フィッシングユーさんも福袋をですね、用意していただけているので、僕た、毎年ね、楽しみにしております。さあ、こんな感じですけど、僕的にはですね、良かったです。はい。本当ね、よく考えて、セレクトされてるなと思います。そして、すべてね、有名メーカーのものばっかなので、もう、チニングをね、やられて、もう、やり込まれてるね、エキスパートの方やなんかもですね、一回は使ったことのあるようなね、また使ってるようなね、そういう製品になってるのではないでしょうか。もうね、1000円ぐらいちょっと高くして、こちらの進化をですね、タングステンとかのですね、ものにしていただけてもよかったかなと僕的には思います。プラス、この色違いもう一個とかね。そういう感じの、でもよかったかなと思います。あと、これのサイズ違いがあってもよかったかなと思いますね。だからね、来年はですね、3000円っていうのはいいんですけど、価格魅力なんですけども、まあ、内容を考えたら、4000円ぐらいにして、1000円上げて、このフックの交換、もう一タイプと、こちらをタングステンタイプのにしていただけてもね、まあ、本当に満足だと思います。はい。そうするとね、エキスパートの方とね、変わらないようなね、もので釣れるっていうか、まあそういう、チリング用のセットになるのかなと思います。はい。僕の感想はね、こんな感じです。どうも、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方もね、よろしくお願いします。それでは、失礼します。ありがとうございました。